20秒。まあ、そうだけどな。
仕事に分けるのかな。7人の花火師さん、7箇所の花火師さんが来てるらしい。多重銀河ちょっと価格下げてもいいな。すごくこちら上げてるみたいなね。新潟と長野は全然違うし。方向性が全然違う。長野県です最初どこだった？聞こえなかった。だったら4尺玉が有名ですけど。
派手そうやな。鹿児島4社もある。2社ぐらいは知ってる。センター祭りファイヤーワークスサマーブースター
前半戦終了でございます。いかがだったでしょうか。ありがとうございます。素晴らしかったです。はい。今前半戦終了なんでね。これから後半戦に入ってくるんですよ。なかなかこういったことをしませんので、私は太陽花火さんと太陽花火さん、鹿児島だね。そして大学の山瀬山花火は出ませんけども、屋久島では他の花火やってるので、素晴らしい花ことだなというふうに思っております。火よく聞いたり、それではこあちこちで。こから後半戦に突入しまいります。土を入れていってくださいね。虫が入りますよ。よろしいでしょうか。それでは後半戦参りましょう。お願いをいたします。どうぞ。はい。それでは続きまして、山梨県西焼市の分山梨県アルバムになります。カラフルナイト、お願いします。山梨か。
陽花火様によります。花火までてお願いします。太陽花火、鹿児島で一番有名なところ。
最後の最後でございます。ご覧をいただきたいと思います。関係者松浦によります最後4点で大分で分からん。これがですね、ポルトガル語ですね。多分愛してるって意味だと思うんですけど、皆さん大切な人が見えてますかね。今日告白もあったりしちゃうんじゃないですかね。エルティアモン読むみたいですよ。ティアモンですね。ティアモンは愛の形。そうです。っていう意味なんだそうです。ということで、松浦がエンディングを流させていただきます。皆さんと一緒にカウントダウンをして進めていきましょう。最後は最後にご覧ください。さあ、第56回もうすぐ第8大会最終です。皆さんといきましょう。10、9、8、7、6、